てたっていう。誰か殺した人殺したのみたいな。ポッチって言えるようになって、めっちゃ給料減ったからね。みんなもあるある時差出勤。うん。私はダッシュしていくんだけど、あなたもまあまあ早歩きで行かなきゃいけなくて。Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have some up for anything like that. 皆さんこんにちは、ポッチです。みちこです。ハッピーライフチャンネルです。職場恋愛第2弾。前回私たちの職場恋愛の付き合うまでの様子っていうのを動画でお話ししたと思うんですけど、その続編ですね。付き合ってからどんな感じで職場恋愛が進んでいくのかっていうのを今日はお話ししていきたいと思います。私たち前回の動画は結構慣れ初めっていうことでお話ししたこともあったんだけど、職場恋愛中の状況ってそんなに話したこともなかったこともない。いろいろご質問もいただいてたと思うんですよ。前回の動画からね、職場恋愛についてみたいな、そういうのもちょっと交えつつお話ししていけたらなっていうふうには思った。はい。何で私前回付き合いました。ちゃんちゃん。で、そういう感じでお付き合いまで至ったわけなんですけれども、そこからだよね。隠してたんですけど、私たちはその職場のその店舗の人たちには言ってなくて、そっからは結構大変だったのかなって。まず何が一番印象に残ってますか？だから私たちとかその隠してたわけです。だけどバレてたっていうところ。それは結構印象に残ってる。それがかなり印象深いんですけど、っていうのもですよ、付き合ったばっかりの時に私はポッチを家に帰したくないって言ってたと思うんだけど、ポッチを帰したくないがゆえに私の家に毎日来てって泊まりに来させてたわけ。そうすると電車代がかかるよね。ポッチの実家から職場への定期っていうのが無駄になっちゃうんじゃないかなっていうことを思い、私的にはすごいサプライズプレゼント的な感じで私の家から職場までの定期券をプレゼントしたんだけど、それをもらった時でそんなに嬉しそうだったっけ？なんかもう帰りたいみたいな感じで駅で揉めてた時なんだよね、それが。いい加減電車代もかかるし、もう帰るよっていう話をして引き返そうとしたところで待ってみたいな、なんか格好つけてスタスタと切符買うところに向かってって、ほらみたいな感じで渡されたんだけど、そんなほらこれで解決でしょみたいな感じだったけどっていうちょっとなんか不思議な展開になったなっていう。そうだよね。もらった時になんかそんな記憶がある。私もあげたらすごいなんかみたいな、嬉しいみたいな感じですごい喜んでくれるかなと思ったら、定期みたいな。だから多分もう帰れなくなるんじゃないかな、家にっていうこと多分相当嫌だったっていう。女の子ってお泊まりの時っていろいろあるじゃん、服とかもちゃんと持ってってないし、何かと理由をつけて帰りたかったのに、なんかまさか定期買ってこられると思わなかったから。いや、私はもう最大のプレゼントだったからめっちゃ家の定期券。ああ、そうだったんだ。パッてもともと人と住むのが好きじゃない。なんか人とずっと一緒にいれないタイプだった、人といるとちょっと気を使っちゃうっていうの、なんかそれを聞いてたから、なんか後になんか決心をしてうちに完全に引っ越してくるんだけど、それを聞いた時はすごい嬉しかったね。あ、来るんだ。ここでポッチの落とし物癖が発揮されるわけで、落としたの。のどっかに落としたのね、定期券を。でそれを見て見つけた人はポッチの名前で私の住んでる駅だったから。そうでそれをカバンの中に入れといてくれて、落ちてたからカバンの中入れといてよって言われて、でありがとうございますって言ったけど、やばって内心見られたかもしれないって一応言ったけど、でもパスケースに入ってたし、なんかそんなにまじまじと人の定期って見なくないみたいな予想してて、後にバレてたことが分かったんだよね。それが私は一番なんか衝撃っていうか、なんか面白いな、面白くはないなって思ったこと。面白くはないなって思ったこと、私が後に仕事を辞めるんだけど、その辞めた後に知るじゃん、その定期見たことあるんで知ってましたみたいな感じで言われて、逆に私たちが隠し通してだから言えないっていうことはあるよね。バレてないと思って過ごしてたことが急に恥ずかしかった、今までの行動全部何を思って見てたんだろうと思ったら恥ずかしくなったなっていうのが確かに大打撃だった。何か動画でしたけど、私が恋人になってからの特別扱いがすごくて、なんかかき氷を作る機械を持ってきてて、職場に私にだけかき氷を作ってくれたりとか、なんか2人だけの瞬間とか、そういう時とかはもうなんかお菓子食べたりとか
外になんか行ってきますみたいな感じの時とかはカフェでお茶したりとか、引っ越したりとかしたから、雑貨系を仕事中に突然さあなんかあれだよね、お店のなんか必要な雑貨類の必要なものってあるじゃん、それを買ってくるわって言ってで一緒に行くよみたいな感じで私も言われて、で行ったらゴミ箱これで行かせてめちゃめちゃでかいゴミ箱をなんかこれうちで使うのよくないみたいな感じで、普通に新婚さんぐらいの感じで食器も全部選んでるんです。そうこれ可愛いじゃんって言って、明らかに大きいものをこう買ってそれ何に使うんだろうってみんな思ってた、持って帰るのいやそれは本当店長特権だよね、店長だからみんな見て見ぬふりっていうか。でもさ、別にさ休憩中だとしたらさ、休憩中に何かちょっとさ買ってきますってさ、めっちゃめちゃでかいさなんかわかんないテレビとかをさ購入してもさ、それを別に一旦持って帰ってきて、まあそんな持ち運ぶ人いないけど、休憩中じゃなかった。あハッピー付き合いたてって燃え上がってるピークじゃんね。今まで仕事が一番だったじゃん、休日出勤だったり、残業とかめちゃめちゃしてたのに定時にめっちゃ帰ろうとするし、休日出勤も絶対しなくなったじゃん、だからああいうのとかは周りから見るとかなり違和感だったんじゃないかな。プライベートが充実してなかったっていうか、別に今まで仕事しかなかったから本当に私、だから早く帰る意味もないし、休みを作る意味もないわけ。初めてポッチと出会ってポッチといるようになって、休みがめちゃくちゃ嬉しくなって、早く休みにならないからデートしたいなとか、早く帰って一緒にご飯食べたいなとか思うから、定時上がり休みもフルで使うよね、めっちゃ給料減ったからね若干ね、仕事はおろそかになったっていうのは、まあ、申し訳ない部分は、私もそうだなって思う。いやだって別に何もしてないでしょ。何もしてないんだけど、戦力外ではあったんだけど入社から退職なんです戦力外。遊びに来てる感覚、うん楽しい遊びに来てるみたいな、彼女と一緒にいる時間を充実させてるだけだったから。ああなるほどね。だってあんまりないじゃん、仕事が一緒っていう人もあんまりないし、そんな四六時中一緒にいれるってことってないじゃん。で付き合った当初さ、もう家に帰っても、出勤してもずっと一緒じゃん、仕事とかそうだね、特になんか営業成績みたいな部分とかは悪くなかったというか、だから仕事面でもまあいい方向には行ってたし、っていうことはあったよね、やる気はなかったんだけど、めっちゃできてなかったかおろそかになってたかっていうと、そういう意味では結構良かった。でも正直私本当ポチと付き合い始めた当初、仕事どうでもよくなったから一瞬で、仕事がほんとどうでもよくなったから自分で言うのもあれなんですけど、結構やり手だったんですね、わりかし、そうですよね、だけど本当にやる気なくなったから、もうだだ下がったのね、営業成績も結構最初は一瞬ね、でこれじゃまずいと思ってすぐ取り戻したけど、もう一瞬本当になんか初めてこんなに仕事どうでもよって思ったことはあったのね、そうね、付き合った当初のことを思い出すと、ポッチがちょうど入ってくる前にいた私の上司っていうのがめちゃめちゃ怖い人がいて、そういうのもあってか、仕事中笑ったことって一回もなかったぐらい本当笑ったことないぐらい、まあ、そんなに楽しい日々を過ごしてなかったんだよね。ポッチが入ってきて、久しぶりに笑ってるわと思って、仕事中に久しぶりに笑顔を取り戻し、なんか楽しすぎて、もうなんか何もかも季節ごととかのイメージない、クリスマスとか飾り付けとかをしたりするじゃん、でその時とかもさ、そのたかが風船とかをさ膨らましてるだけでさ、めっちゃ楽しいですよその動画あるよ、風船をこんな今ニコニコしながらなんかサンタの帽子なんかかぶっちゃってるさ、かぶってたトナカイやってるあんな目くしゃってさせて笑いながら風船を膨らましている人いるぐらい、そんな笑顔を出す私ぐらいすごい笑ってたんで、でもあれ本当にポッチが入ってくる前まではおはようございますみたいな、じゃあ今日もよろしくお願いしますかわいそうみたいな。だからそれがなんかあんま想像つかないじゃ想像つかない。昼休みといえばなんか盛り上がっちゃうみたいな。とにかく隠してはいたじゃん。だけど私たち一人だけ言ってた人がいたんだよね、私のすごい仲良くしてくれた先輩に、そう違う店舗にいた店長さん、そうね、一緒にご飯食べに行ったり飲みに行ったりとかしょっちゅうしてて、その人にも言った時にも全然びっくりはされなくて言わなきゃいけないことがあるんですよ、みたいな感じで夜電話して、めっちゃ夜中だよね、夜中っていうか私たちがさ飲んでて結構酔っ払った後に電話して、本当に言わなきゃいけない重大なことがあって、何みたいな、こっちもちょっと言いづらいじゃん、初めて言うし、一応仕事場の先輩でしょ、友達っていうわけではないから、ちょっと変な人ではあったんだよね、ってすごい言いづらそうにしてたら、何みたいな、誰か殺した人殺したのみたいな
いな。で、まあじゃあ言いますけど、みたいな、ポッチと付き合ってるんですよねって言ったら、だけいいよ、別に犯罪じゃなきゃ何でもいいよって言って、どんな人だよって思ったんだけど、すごいいい人で理解もあったから、まあ、すごい救われた部分ではあったね。知ってる人が一人いるっていうだけで、会社でもやりやすくなったこととかも、ちょっとだけあったりとか、ちょっとだけまあ結構あったのかな、実は。なんか正直私たちは隠して過ごしてきたけど、なんか隠してたのは正解なのか不正解なのかは、ちょっとわからなくなる。なんか隠してた理由は会社の理解が絶対ないだろうっていう、産休育休制度とかがもらえるわけでもないし、わざわざ自分の恋愛って諸事情をなんか人に言う必要ってなくないみたいな感じのプラス、やっぱ店長だからひいきしてるんじゃないかっていうふうに思われ、実際してたかもしれないし、なんかそういうふうに思われるのもめんどくさいし、なんかすごい理解がある会社っていうわけでもないし、理解がある会社っていうよりかは、あそこの会社、職場恋愛を気にしてるんですよ。だからあまり大っぴらにはできないっていう部分があるんですよ、そうだね。なんかいろんなことでなんか言うことのメリットの方が少ないなって思って言ってなかった。でも確かにオープンにしたらそれはそれで楽だったのかもしれないけど、今となっては言ってた方が、まあ、楽に過ごせたのかもしれないよねとかっていうのもあるけど、私たちはあの時言わないっていう選択を選んだのは別に間違ってはなかったのかなみたいな。間違ってなかったと思う。確かにやりづらいくなっちゃうもんね。ご飯行くってなってさ、途中まで駅に向かうふりをするっていうかさ、駅から帰るふりをするんだけど、途中で引き返して待ち合わせしてみたいなのとか、何線とかね、そう線とかバス線とか徒歩とかあるから、その中で私と2人だけだったのよ。同じ JR で帰るの2人だけで、で駅に向かってその周辺で飲みたいわけで、損するからって言ってさって言って、今帰るとさ、バカじゃない？こうやって、あそこ今歩いてる一人みたいな、あっちにも一人歩いてるこんなのそう、バカよ、バカ。そういうのが結構自分的に大変だったかもしれない。と、あとみんなもあれ時差出勤。時差出勤に関しては本当になんか意味が分かんない時差っていうか、超一緒だよね絶対一緒に来てちょっと時差開けてきたじゃんみたいな。普通に電車一緒に降りるのね、で改札も一緒に出て、で私が先に行って、この人がコンビニでコーヒーを買ってから行くっていうぐらいの時差そう、それぐらいの時差で毎日出勤するからどんな一緒よこの人、絶対に2分後に来るみたいな、絶対バレてるよ。しかもなんか毎日飲んでるってことは朝がそんなに早く起きれるわけじゃないじゃん。そうギリギリなの。そう私も遅刻寸前だからそんなに時間を潰してられないわけ。そうだから私はダッシュしていくんだけど、あなたはまあまあ早歩きで行かなきゃいけなくてまあまあ間に合わないタイミングだからっていうので大変だったりとか、本当時間ない中一回ポッチがなんかテーブルの角に小指をぶつけて、なんか爪が全部取れてたんだけど、めくれてなんかもう流血で血がドクドク止まらなくて爪も取れてるしっていうことあったじゃん。でもさ、そんな中さ時間もないしさ、行かなきゃいけないからさ、私が先に行くわけにもいかないし、ぼっち爪取れちゃったから何してんのとかってなっちゃうじゃん。頑張れそれでさ、なんかこう頑張れみたいな感じでさ、そう、パックスだからさ、痛いのよ、小指が一個引きながら行ってさ、でもこっちも先に行くちょっと遅くなってることについて言い訳をめっちゃするわけ。全部バレてるからそう、それがバレてるんだって思うとめっちゃ恥ずかしくなる、すっごい仲良くて、その店舗の人とも何でも言い合える仲の人とかがいたら楽になるのかもしれないけど、なんかあんま飲みにも行ってなかった、私も入りたてだったし、なんか言うっていう選タイ択肢ミングががなかった。だってご飯行かないじゃん、まず、職場でさ、私たち付き合いましたみたいな言うのも気持ち悪くない？だから言うタイミングが気持ち悪いことがないなかったんだよね。ポッチが結構よくお弁当を作ってくれて、2人だけでご飯食べる瞬間とかもあったから、そういう日はポッチがなんかもう完全に2人で食べる用のお弁当をボンって作ってくれて、2人のピクニック状態でみんなでお昼を一緒に食べようっていう時にそれがほとんどなんだけど、おかず基本的に買いに行ってるの。明らかに同じおにぎりみたいなやつを2人で持ってる玄米のおにぎりを2人でも、それって本当に別々で持ってきてその同じやつぐらいの勢いで匂わせとかするからね。店長、それ玄米今日持ってきたんですかみたいな。自分も持ってきてるのにいちいち同じですとか言いたいのよ。盲目だったんだよね、多分。今じゃなんか頭おかしいんじゃないかって思うけどバカなことをすごいやってたな、そういう私もね隠したいんだけど、私彼氏できましたらどうのこうのとかって結構いたりするので、私一人の寂しい女って思われてるんだよ多分。いい年して彼氏にそうだね、作らない私彼氏がいるって言ってたまんまだし、そうだよね、寂しい女だって思われてるから、別に一緒に住んでる人いるけどねそしたらそのさ、なんかみたい
さびっくりされると思ってたのにさ、みんな普通にさなんか興味ないの。興味ない、もしかして知ってるからなんでこいつに合わせてきたのみたいな言いたいのよ。疲れてたからあの環境を客観的に見たら多分もうすっごいバラしてたんだろうなって、まあ付き合ってる人は最近いるけどねみたいな言ってもなんかふーんみたいなぐらいだったから。でもみんなそうだね、職場恋愛ってさ、みんな隠してるじゃん。みんなさこうやってさ、こうなんかこう書類とかの間に挟んでさシュッみたいなさ、こう付箋とかでねやるんでしょ。付き合ってることがバレるとさ、上司と部下だとさ、やっぱ結構あれじゃん。別れた時もめんどくさいし、言わないっていう風にしてる人って絶対いっぱいいるじゃん。だからさ、あるんじゃん噂が。だからあの人たち多分付き合ってるよ。そうなのよ。それだよ、それそれだよね。女性同士でそうやって噂されることは本当稀だから、多分相当バレバレなことを私たちはしてたなって思う。喧嘩は途中からめっちゃ増えた。家で普通に喧嘩したことを職場に引きずってっちゃうし、職場で揉めたりね。仕事とプライベートの境がもうゼロっていうか、一緒にいる時間が長いし、職場でもいて家でもいてってなると、やっぱり結構序盤なのか、付き合ってもう1ヶ月経たないうちぐらいにもうすごい喧嘩したし、職場でもさすごい揉めてさ、そう職場で揉めちゃうから、それもバレる。変だよね。なんであなたがそんな強くなんとかだよみたいなこと私が言ってる。でもその道を気づかないようにさ、ちっちゃめの声とかでさ、すれ違いざまとかで言ってきたりする。こう手とか洗い、水道のとことかで、別にこれはシャーッだからさみたいな、はいはいみたいな感じでやったり、なんかそういう喧嘩もっと増えちゃうよね。部署が違ったりとかしてさ、なんかたまにこうだからそれこそそう不正でそれが多分夜ねみたいな感じの一番理想だよね。理想的な職場でガンガンテンポ一緒、動きも常に一緒に過ごす人と職場恋愛をすると結構どうすることもできない。どうすることもできない。付き合った当初はもう楽しくて仕方がない、ハッピーハッピーみたいな感じで、もうお花畑状態で2人でダイエットを始めたからどんどん一番痩せたもんね。そう幸せで食べなくてもいいの。2人ハマったのなんかお豆腐のね、こういうのに入ったお豆腐があって、サラダを乗せて納豆を乗せて食べるっていうやつをお昼ずっとやってて、で2人で毎日それ食べてるじゃん。でも公開してたから、私たちダイエット中ですよっていうのを公開してたけど、で普通お腹空いたりして嫌じゃん、イライラとかもするじゃん。ほんと何にも全然満足だし、どんどん体重が今までで過去最高に軽かったよ。幸せすぎてもう胸がいっぱいで何も食べれないみたいな状態で。でも私もみたいな部活やってた時ぐらいの痩せ具合だよね。めっちゃ細かったよね。でも職場恋愛がいいか悪いかで言うと、どうしてよかったかじゃない方がよかったみたいな。わかんないけど、本当に私の付き合い方が一緒に長くいる人と付き合うパターンがすごい多いの。長く時間を過ごせる人じゃなきゃ無理なんだよね、多分。結構寂しがり屋だから離れね、たまに会うとかそういうので別に付き合ってる気持ちにはなれないっていう意味で、職場恋愛良かったかっていうか、そうせざるを得ない職場恋愛しか道がないぐらいの感覚の人。私その長く一緒にいて付き合ったっていうのが逆に初めてぐらいの感じで、学生時代とかも男の子と女の子って一緒に行動しないし、大学の時も空き時間があったら会ってたけど、社会人になってからの人なんてデートの回数なんて何回よみたいな。週末しか会わない、しかも会わない週もあるとか月にさ、もうそういうレベルだったから、そのずーっと一緒にいる恋愛っていうのが逆に初めてだった、でもそれがぐっと距離が縮んだというか、直前までお付き合いしてた方がいたけど、その人を一気に上回るアイドルになったあったんで、2週間に1回くらいってことで月に2回ってことでしょ、だから1年間付き合ったとしても24回しか会わないもうちょっとあったとしても30回ぐらいしか会わない、そしたら私たち1ヶ月でそれを終了するわけじゃん。だから濃いんだよね。だから仲良くなるのもめちゃめちゃ仲良くなるっていうか、信頼を築くには結構早かったし、でもその分お互いが近すぎて喧嘩になるっていう率もかなりでかかったから、喧嘩しない人とかってたまに聞いたりするじゃん、よくわかんないんだけど、あんまりそういうのなかったよ。会ってさ喧嘩したらさ、そうだよね、その2週間後にさ、どんな顔して会えばいいの？合わないよね。もう言いたいことを言えるようになった。素直に言えるような関係性にすぐなった。ずっと常に一緒にいるのがいいか悪いかって言ったら、まあ友達だってすごいいいと思う。一時も離れたくないし、すごい付き合った当初、私はグッて距離を縮める瞬間があってよかったかなと思う。ああ、なるほど。今までの付き合い方って本当1年経ってようやくこの人の本性が見えてきたじゃないけど、その怒ってるところ初めて見たらそこで来るっていう。付き合って7ヶ月目に怒ってるって
それぐらいお互い気を使って接してたりとかするわけ。気が合うなっていうのがもうすぐ自分でも思えたから一緒にいるわけじゃん。もしそれで気が合わないなって思って破局してたとしたら職場には入れなかったかもしれないとは思うよね。逆にね。結果良かったんだけど、まあ結果ね。そう、私は初めてそうやって一瞬で縮める恋愛の仕方をしたので、それはすごい良かったかなと思います。おめでとう。その会社の一番大事なイベントみたいなのがあって、その前日にめちゃめちゃ大喧嘩して、多分酔ってたのもあって、もうお互い大泣きでめちゃめちゃ大喧嘩をしたんだけど、それの次の日に私の顔がすっごい腫れてた。上の上司の人とかが泣かしたのみたいな。私すごい言われてる。ポッチさんの顔見たみたいな。殴ったんじゃないのってダンスを踊るの。あ、そう、なんか出し物みたいな。そう、出し物を踊るステージで目指すところにいて、もうすごかったの。パンパンで目が一重だったよね、あれ。もうスポットライトとか浴びちゃってるから、こっち。リハーサルの時、上司の人が目の前でこういう顔してて、やばい顔されてるとは思ってたのね。で、後から聞いたらさ、殴ったでしょみたいな言われたって言ってたから。でも泣かせろって言われたから、あながち間違いじゃないなって思ってて、殴ってはないなって思ってた。いや、私じゃないです。アンパンマンみたいな。本当やばかったよね。なんかあの日の写真とかも見れないし、本当にやばい。ハッピでも結果ね、今ね、あの時のこと思い出すとめっちゃ楽しかったなって思う。なんか一緒にお弁当、顔がパンパンなこと。違うその話も終わったんだけど、一緒にお弁当作って持ってったりとか、時差出勤したりとか、お客さんにもらったさ、なんかヘアバンドみたいなのくれたんだよね。それをつけて2人でとか、なんか結構職場で撮った写真もいっぱいあるんだよね。いっぱいある。職場で写真なんて撮ったことないからね。いい経験だったなって、自分の子供とかができた時とかに、こんな感じで出会ったんだよって教えてあげたいぐらい、なんかいい。職場でなんかいいよね。なんかいろんな経験を一緒に共有できるっていうか、なんかあと、そうだ、どんどん湧く。仕事してる姿を見れるっていうのは良かったなって思う。今同じ仕事してるから見れるっちゃ見れるし、仕事してるなとは思うけど、なんかそれできる人なんだなとか、そういうのが間近で見れてたっていうのは今考えると良かったことかなみたいな。なんかそうによく言うよね。仕事してる姿に惚れたみたいなことがあるじゃん。ポッチそんな仲良くない時はちゃんと仕事ができる真面目な子っていう感じで、だんだんすごいなんか私と仲良くなるにつれて赤ちゃんみたいになってるよね。どんどん如実に末っ子キャラみたいなやつを出していくわけ。みんなから可愛がってもらいましたね。そうだからでもなんかめっちゃ覚えてるのが、すっごいお話しして仲いい方だったんだけど、私が、でその人にすごいずっと思ってたんだけど、私の娘に本当にそっくりなんだよねみたいな。でって言ったら、ほらもうその顔とかもそっくりでって言われて、娘さん何歳でしたっけって言ったら、3歳3歳とかって言われて。そうだからさ、でもさ、思うね。ポッチ多分私とそんなに仲良くなかったらもっとしっかりしてたと思う。なんかだんだんほんととか3歳児みたいになんか確かに職場で楽しく過ごしてる感じが多分出ちゃってたんだよね。なんか最初は本当に同じくわー楽しんでたんだけど、仕事だしなっていうさ気持ちになるけど、一応その切り替えがついていけなかったんだよね。そこからギャップが生まれてくるのかななんていうふうには思ったりするんですけれども、ということでお後がよろしいようで。そういう感じで私たちは結構職場恋愛がかなり向いてなかったけど、楽しく職場恋愛中は楽しく過ごしてたんですけど、周りに迷惑をかけなかったかというとかけた可能性まあでもみんなそうかもしれないよね。まあっていうことによって自分たちが普通だよっていうことを言い表したいんですけど、そんなこともあり職場恋愛はまあ楽しく過ごしたんですけど、私が後に仕事を辞めるんですよね、先に。経緯とか辞めた時の話とかはまた次回にお話ししようと思うので、また続編楽しみにしていてください。このシリーズちょっと続いていきます。私たちの出会ってから今に至るまでということで、私たちの履歴みたいなのをお話しできたらなって思ってますので、ぜひね続きが聞きたいよっていう方はチャンネル登録をしてお待ちいただければなと思います。はい、こんな感じでこの動画もいいなと思った人はチャンネル登録、グッドボタンお願いします。そして私たちは SNS もやってますので Twitter、Instagram、アメブロ、TikTok、ぜひ概要欄の方からチェックしてみてください。バイバーイ。
初めてじゃない人に気を使わなそうそうそう。かったのって、私が初めてでしょ？なんでふざけたけど。私が初めてだと思うんだけど、いい意味ではあるけど、気を使えるっていいことじゃん。っていう部分はあったから、まあいいんじゃないかなっていう。うん。何が